羽田空港での衝突事故に関し、国交省が管制官の記録公表した。管制官は日航着陸を許可し、海保機に滑走路手前停止指示したが、海保機機長は許可を得て進入と報告した。報告と更新記録に食い違いがあった。運輸安全委員会がボイスレコーダーを回収し詳細調査へ。警視庁は捜査本部設置し、業務上過失致死傷容疑で調査開始した。事故では海保機搭乗員5人が死亡した。ヤフコメではヒューマンエラーを防ぐシステムの導入が必要だと主張したり、機長の責任だけではなく、全体的な再発防止策が求められているという意見が上がった。